はちみつ大好き。ロシアの俚言に、はちみつの好きな人に悪人はいないというのがあるそうだ。ロシア人に限らず、確かにこれは世界中の人に当てはまることだと思う。はちみつに向かい合うと、人は急に和やかな気持ちになる。優しい気持ちになる。トゲトゲしていた心は急に丸みを帯びる。今僕の目の前に蜂蜜の瓶があります。ついさっきデパートで買ってきたもので、直径がおよそ6センチ、高さが10センチぐらいの丸い瓶です。ラベルを見てみましょう。品名、純粋蜂蜜、蜜源、花、レンゲ、内容量 220g。瓶の中には薄黄色の液状のものが見え、右に傾けると右にぬらーり、左に傾けると左にとろーり、その緩やかな動きを見ているだけで、すでに心が和み始める。では、蓋を取ってみます。お、なかなか手ごわいぞ。お、くるりと回ったが、お、すでにその動きに粘り気を感じる。開きました。薄黄色と思った液状のものは、上から見ると見事な黄金色で、液状ではあるがずっしりとした重みを感じさせている。スプーンスプーンと急に席を立って台所に行き、小さめのスプーンを持ってくる。ではこのスプーンで一すくいすくって舐めてみることにします。待てよ、舐めるでいいのかな。スプーンに山盛り一杯のものは、舐めるにしては多すぎる、食べるにしては少なすぎるし、飲むにしては粘り気がありすぎる。どうも蜂蜜は表現が難しいが、とりあえず舐めるでいきます。普段我々は蜂蜜を直に舐めるということはしない。パンに塗るとか、紅茶に入れるとか、ヨーグルトに垂らすとかして、何かと一緒に味わう。だからこそ、たまには直で味わって、蜂蜜そのものの味を存分に味わってみたい。スプーンを突っ込んで山盛りいっぱいにして引き上げる。するとスプーンの底のところから、たらーりとろーりと蜂蜜の糸が垂れ落ちて、いつまでたっても途切れない。途中で一回は誰もがいい加減にしろということになるのだが、それでも敵はしぶとく垂れ続ける。人類と蜂蜜の付き合いは7000年以上になるらしいが、この蜂蜜のいつまでも途切れない問題は完全な解決を見たとは言えない。10秒以上かかってようやく途切れかかったので、大急ぎで口の方をスプーンのところに持って行ったのだが、それでも一滴テーブルに落下してしまう。口に入れました。ああ、もう、ああ、口の中の華やかなこの甘いにぎわい、このざわめき、ああ、もう、ああ、口の中のこの甘美なねっとり、口の中を吹き抜けてゆくレンゲ畑の風、その風に含まれている花の香り、そして蜜の香り。ついさっき比較のために蜂蜜と一緒に買ってきた水飴をスプーンですくって舐めてみたのだが、水飴にはこうした風景の後ろ盾が何もない。とても寂しい味だった。蜂蜜に感じるのは自然そのものである。大地いっぱいに広がるレンゲのお花畑が自然そのものだし、その花の蜜を蜂さんが飛び回って集めてくるなんて、なんて牧歌的で、なんて童話的なのでしょう。2、3回スプーンですくって舐めて幸せに浸っているうちに、急にいいことを思いついた。蜂蜜漬けってありますね。レモンを蜂蜜漬けにしたり、朝鮮人参にもそういうのがある。それをですね、
自分自身の舌でやってみようと思ったのです。自分の舌の蜂蜜漬け、どうやるかというと、蜂蜜の瓶に思いっきり舌を伸ばして根元のところまで漬け込む。こうして漬け込んでおくと、舌の表面に無数に突起している一つ一つの味蕾とその根元から蜂蜜がよーく染み込んでよーく浸かる。せめて3分は漬け込んでほしい。本当は3日ぐらいはそのまま漬け込んでおいてほしいのだが、現実問題としてはかなり難しい。3分間漬け込んだら舌を引き抜いて口の中で舌を絞るようにして味わう。何しろ単の蜂蜜漬けだからまずかろうはずがない。噛みしめれば噛みしめるほど中から味が染み出てくる。おいしいからといって食べちゃダメですよ。味わうだけ。ぜひ一度試してみてください。それから漬け込んでいるとき、その姿を人に見られないようにくれぐれも注意してください。この文章もそろそろ終わりに近づいたので、告白しなければなりません。冒頭のロシアの利言のことです。ごめんなさい。あの利言は僕の創作です。よく考えてみてください。世の中に蜂蜜が嫌いな人なんているでしょうか。世界中のほとんどの人が蜂蜜が好きなはずです。そうすると世界中に悪人はいないことになってしまう。ま、悪気はなかった。僕も蜂蜜が大好きなので善人である。ということで勘弁してやってください。